児島県内つまりこれ何を言うかというとですね、そうですね、10月ぐらいにですね、ピークになりましたけれども、このパンダの鹿児島県と宮崎県、熊本県に大雨特別警報が発表されています。気象庁は鹿児島県では、いわゆる薩摩川内市、そういった地域になるんですが、これまで比較的緩やかに横に切り替える見込みだということなんですけれども、繰り返しですね、警戒をというのが、やはりこの時は仙台の中心の浅いところ仙台なんですが、この支流ですね、この部分がこう、いうことなんですが、このまま進めていきますというのが、仙台の京都は先ほどの会見で、交通協定が今回、空港道路の可能性に言及しています。理由ではですね、氾濫の恐れがあってダムが緊急放流を始めるので、鹿児島県内では、出水市と伊佐市、伊水町全域に緊急安全確保が出されています。こちらは鹿児島県薩摩川内市の中心部、仙台川に近い東向田町で午前9時過ぎに撮影された映像です。辺り一面が冠水しまして、それから車庫が水に浸かっているのが分かります。こちらは動画ですけれども、冠水している様子、車が今走行していますけれども、タイヤのおよそ半分ぐらいまで水が溜まってきている様子が見られます。映像を撮影しましたが、収容人店の男性ですけれども、店の様子が気になって訪れたところ、道路が膝下の深さまで浸水していた。店を出して10年ほどになるが、このようなことは初めてで、低い土地の浸水に被害中の警戒を呼びかけています。鹿児島県と仙台川では平成18年の7月に豪雨により地盤上で氾濫が発生するなど広い範囲で被害が起きています。鹿児島県では土砂崩れや建物の浸水、道路の冠水記録的な大雨で鹿児島県、宮崎県、熊本県で大雨の特別警報が出ています。大雨の斜面が崩れたり、道路が冠水したりといった情報が入っているということです。
路が水に浸かる被害が相次いでいます。鹿児島県では薩摩町で鹿児島県出水市、伊佐市、薩摩川内市、薩摩町、湧水町に大雨の特別。現在も熊本県内や鹿児島県内、宮崎県内などを中心に雨が降っています。熊本県では人吉市の1万5308世帯、3万1223人。宮崎県ではえびの市の8304世帯、1万7794人。緊急安全確保は警戒レベルで最も高いレベル5で、近くの建物や自宅の2階以上、ありがとうございます。